と小木島の小木島ですかね。ええ、ここでしたっけ？の反対側ですか？建物が反対側のあ、こうぐるっと回っていただいて。わかりました。ありがとうございます。右島行きシップリバーあちらでございます。あの列ですか？はい、列最後尾お並びください。はい。東西来た。ああ、なるほど。あ、こんにちは。
あ、すいません、そっちの方に風が全部行ってしまってる。どう食べようかな。せっかくだから行くか。猫ちゃん。座るとバランスが崩れる。
荷物を持ってのこれはつらい。荷物を下ろそう。ニコニャ。いっぱいいる。何もっとしてって。木がくっついてるよ。とりあえず登るか。ああ、軽い。猫ちゃん。猫ちゃんだらけだね。
じゃあ君たちさようなら。